岡田美雪です。今日はメルカリであるものを購入したので、それを用いてピアス、アクセサリーを作っていこうと思います。メルカリで何を購入したかというと、こちら、じゃじゃーん、ドラゴンボール。ドラゴンボールね、イー神獣にスー神獣、そしてチー神獣、これ1、2、3、4、5、6、竜神獣か、竜神獣6だったね、チー神獣だと思ってた。さあ、このね、3つのドラゴンボール、これをねちょっと確保してピアスに変えていこうと思います。それではスタート。おかっぱチャンネル。おかっぱチャンネル。ということで、完成したピアスを実際に身につけてみました。こんな感じ、じゃじゃん。こっち真鍮で、でこっちが数真鍮。かわいいでしょ。こういうピアスがね、ずっと欲しかったので、メルカリでドラゴンボールキーホルダーとかで探してみて、偶然でこれ見つけたので、3つね入って、でちょっとねおまけもついて300円でゲットすることができました。で、さっきお見せしたこれね、このピアスのパーツはダイソーで100円で買うことができるので、全部で400円でできちゃったって感じだね。もしね、皆さんもこういうね、ドラゴンボールのピアスとかね、他に欲しいものがあれば、自分で作ってみるのもいいかもしれないですね。ということで、今回はドラゴンボールのピアスを作ってみました。お楽しみいただけましたでしょうか。こんなね、楽しい動画をどんどん発信していこうと思いますので、ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。おかっぱみゆきでした。またお会いしましょう。